ホンダ FC 戦応援ありがとうございました。結果0-3で負けてしまいました。まあ、どんな相手にもそうなんですけど、まあ、僕のポジションで感じるのはやっぱしあんな時間帯に失点するとやっぱし苦しくなりますし、まあ、それをどうにか盛り返そうとやったんですけど、結果3失点ってことはすごい責任を感じています。でまあ試合中後ろから見ててすごい前線の可能性をすごい感じるシーンもありましたし、次浦安なんですけど前回負けてるので、みんなチーム一丸となって練習からしっかりコミュニケーションを取って、浦安戦勝ちたいと思います。まあ、僕今シーズン初めて試合出たんですけども、改めてやっぱし見に来ていただいている方の声援であったり、サポーターの方のまあ、応援っていうのはすごいパワーになることが身を感じて本当感じることができました。また次は必ず勝ちますので、また明日よろしくお願いします。